土壌の窒素分が、有機物によって食われて分解によって取られてしまって窒素が欠乏症の状態が起きることを窒素飢餓ということですね、はい、これ大量に投入してみます。すげえ、うん、やばくね。いやこれぐらいやらんとわからないでしょ。炭素率は75ぐらいあるんですね。すげえ、うん、だから普通に考えたら、これで土の中入れると窒素飢餓が起きます。はい、はい、米ぬかのところに行きます。はい、よいしょよいしょ。こんにちは。こんにちは、本日は米ぬかもみ殻で窒素飢餓は起こるのかという動画です。どうもどうも、岩崎です、はい、でここは、はい、おととしに、うん、おととしの2月頃に1回、はい、去年の2月に1回、うん、今年の11月に1回、計3回もみ殻を入れてます。3回も巻いてんの、はい、3回もみ殻を入れて、はい、でまあここは自然薯の畝なんでそれほど肥料はいらないんで、はい、自然薯というのはそんなにたくさん肥料入れてません。で、連作を避けるために、塩爆、うん、麦を植えてます、はい、で今のところ別に窒素飢餓が起きた感じはございません。青々してるね、うん、全然という、まあ、ことを踏まえて、はい、まあ、私はもみ殻では窒素飢餓は起きないという、うん、ことを前回言ったんですけども、うん、まあまあいろいろコメントも賛否両論来てるので、まあ、うん、改めて実証実験を今日はやってみようかなと思います。実験ですね、はい、で、まあ実験はまあ後ほど、やるとして、はい、ちょっと工場がうるさいんやよね。そうね、バックが、うん、まあとりあえずこの状況を見ていただいて、で、ここでまあいろいろ説明しようと思ったんですがバックがうるさいので、場所を変えましょうか、はい、山の畑に移って実証実験の方をやりたいと思います、はい、それではレッツゴー。はい、場所を移しました。はい、移したけどもこっちも隣工場してたね。工場焼いてました。土曜日なのにちょっとうるさいかもしれません、すいません。でまず、言葉の説明からいきます。はい、窒素飢餓ですね、はい、窒素飢餓というのは要は窒素が欠乏して、足らない、うん、窒素が足りなくなって作物があんまりうまく育たないという状態を言います、はい、で、まあ実際の窒素飢餓になられた方っていうのはあんまりいないと思うんですよね、うん、なぜならばやっぱり作物を作るときにちゃんと肥料を入れてね、栽培すると思うんで、うん、で初めから枯らそうと思って栽培する人はいないので窒素飢餓にはあんまならないと思います、はい、ただうちは実際になったことあるよね、うん、もう5年以上前なんで、うん、こういう知識もなくて、うん、窒素飢餓を起こしてしまったんですけども、うん、窒素飢餓っていうのは炭素率っていうのがあって、うん、こういうまあこういう堆肥ね、堆肥の中に、窒素と、うん、炭素の割合ね、うん、で窒素1に対して炭素がいくつ入ってるかっていう話ですね、うん、で炭素率が20以上、20以下なら窒素飢餓が起きないけど20以上の場合は窒素を、この炭素が分解するのに使ってしまって窒素分が土壌の窒素分がなくなると、でなくなって窒素飢餓が起きるという、うん、理屈ですね、うん、でうちはなぜその窒素飢餓を起こしたかというとですね、まだそういう知識がなくて、うん、ちょうど今頃じゃもうちょっと今頃かな、うん、5年前 5,6 年前の今頃に、はい、堆肥をね大量に投入したんですよ、はい、その堆肥というのは堆肥というよりも生堆肥、生、はい、馬糞とおがくずを混ぜただけのもの、うん、全く発酵、まあ暖かくなってたから発酵してると思ってたんやけど、うん、まあ、そんなの発酵全然足りなくって全く発酵してない生の状態のものを500平米ほどの面積のところに軽トラ3台分、まあ、1トン以上、はい、1.5 トンとか突っ込んだんです。で、普通に、こう土壌をすき込んで、トラクターで、トラクターですき込んで、でその後普通に石灰撒いて、肥料も入れて、
レタスを2月に植えました、はい、12月1月にその堆肥を突っ込んで、2月にレタスを植えました。で3月4月4月5月で収穫予定やったレタスがこれくらいの大きさで成長が止まって、うんうん、全部硬くなって、うん、で、まあ、途中で黄色くなって見事だったね。見事やったね。窒素飢餓ということに、うん、起こしてしまいました、はい。その頃はなんで育てへんかったのか全然理解できなかったんですが、まあ、窒素飢餓ですね今から思えば、うんうん、そういうふうな、まあ、生のおがぐずとかを突っ込むと、炭素率が非常に高くて全然物が育たないということが窒素飢餓ですね。ただあの窒素飢餓もみんなあのすごい恐れるすごいいけないことのように語ってますけど、うん、一時的にはいけないことです、うん、ただその後炭素分がいっぱい入ってるので、うん、有機物がいっぱい入ってる状態 でやがてはあのそれも分解されていき、で窒素は窒素固定とかいろんな、ね、肥料入れるなりなんなりでまた補充されるので、うんうん、まあ、結構ええ土にはなります。1年後は、うん、1年後はね1年後は、うん、ただその突っ込んで半年ぐらいはやっぱりちょっときつかったかな、うん、やっぱりね。そういうのが窒素飢餓です、はい。まあね、動画があればお見せしたいんですけど、ね、うん、もう何せ 5,6 年前の話なんでもう口頭だけですね。そうね、うん、で、まあ、実際のだから窒素飢餓というのを見られた方はあんまりいないと思うんです、うん、で独自判断でこれは窒素飢餓だっていうふうに言われる方もよくはあるんですけども、うんうん、案外あのそれはあの単なる肥料切れだったり、うん、あとはもみ殻マルチをしている場合だったら、うん、もみ殻はあのあ こういう作用があるんです、ね、はい、もみ殻の特性、はい、水を乾かさない、はい、だからここね掘っていくとほら下湿ってんの必ず見えるかな、うん、分かりづらいかほら湿ってんね、はいはいはい、下が湿ってる、雨が降った水がいつまでもここに残ってんのよ、ね、もう雨は1週間以上降ってないからね、うんうん、だからこう、ね、こうもみ殻でマルチをすると下に水がいつまでも残ってしまうという状況が起きます、はいはいはい、あのもみ殻っていうのは要はねマルチングするとその、マルチングこう もみ殻をマルチこうやって敷いたとするじゃないですか、はい、その下は乾かないんです、うん、加湿状態になるんです。だからあの乾燥を嫌うブルーベリーの鉢植えなんかにはもみ殻をいっぱい巻いとくと常に中が湿ってるんで、うん、ブルーベリーにとってはいい状態です、うんうん、ただ普通の作物は過湿なので根腐れを起こしたり、うん、あの水分が多すぎて肥料分が吸えなかったりして黄色くなります、うん、その黄色くなった状態を見て窒素飢餓だって言ってる人も時々います。あ、うん、でもそれは窒素飢餓ではなくて単なる過湿です、はい、ということであの、窒素飢餓というのは、要は土壌の窒素分が、有機物によって食われて分解によって取られてしまって窒素が欠乏症の状態が起きることを窒素飢餓ということですね、はい、で次に、今回は、もみ殻と米ぬかで窒素飢餓が起きるのかという実験をしたいので、はい、こちらに米ぬか、米ぬか、はい、はい、そしてこちらにもみ殻、もみ殻で、鉢植えでやってみます、はい、でこちら実験台のパセリですママが育てたパセリですけど実験台にされた、はい、もうついに実験台になりました、はい、で比較対象として牛糞堆肥、うん、これも入れてみたいと思います、うん、この牛糞堆肥はうちでもう1年以上寝てるんでそうか、はい、だからそこ硬かったんだもうあのある意味すぐに分解されると思う。そうだよね。であとあの前回ねあのもみ殻で窒素飢餓が起こりませんっていう動画を上げた時にそれはあんたとこの土がたまたまだというふうにコメントしてる人もいたので、はい、はい、土の条件揃えます。よいしょよいしょ、野菜の土、野菜の土ですね、はい、これを使ってみたいと思います、はい、では早速土を入れていきます。はい、よいしょ、なんちゅう入れ方や、ほんまや。ちょっとね、まあ、スコップ持ってくの忘れた。おう、まあ、ええわ、いけ、ええやん、ダーッと入れたらええやん、ダーッと入れよう。ただね、25リットルしかないからね全部に行き渡るかどうかが心配なの。あ、結構キリキリ、わからん、まあいけると思うんやけどね。お、だいたいいけそうやな。まあまあこんな感じで、
大体分量を一緒にしないとね。そうね。うん、大体一つの鉢に4リットル前後の土を入れました。はい。大体一緒やね、これで。どう？多分。うん、一緒ね。じゃあ、まず一つ目。はい。もみ殻。米ぬか。あ、じゃない、米ぬか。うん、米ぬか。はい。米ぬかは、うちは、結構ね、微生物が活発に動くので、直接は撒くんですけど、うん、そんなにたくさん撒いたことないです。はい。なので、どうなるかちょっとわかんないんですけど、まあ、物を分解させるには米ぬかをね、入れるといいんですね。うんうん、ただ、あんまり活発に動くと、根っこがやられちゃって、発酵熱が出るんで、うん、でやられちゃうという特性もあって、あとはね、炭素率的には23ぐらいやったかな。うん、だからそんなにはあれなんですけど、まあどうなるか、やってみたいと思います、はい。で、一応ね、この内側の線まで5センチぐらいあるんで、うん、およそ5分の1ぐらいは入ると思うんです。これ大量に投入してみます。すげえ。うん。やばくね。いや、これぐらいやらんとわからないでしょ。で、よく混ぜます。あ、混ぜるね。うん。はい、米ぬかですね、はい、まずは しっかり混ぜたけど大量に投入しすぎたので色がすごいね、はい、白いままです、はい、そこまで突っ込んで混ぜてるけどもう、ね、よく混ざったと思います。はい、はい、米ぬかちゃんです。はい、はい、次2つ目もみ殻です。はい、もみ殻はとにかくねこれケイ酸という、うん、物質が入ってるのでガラスの素ね、うん、それがあるので分解しないんですよ。分解しないとか1年ぐらい分解しないんです、はい、だからうちももみ殻入れてるけども1年前のもみ殻とかは全然残ってますし、残ってる、うん、でまあこれそれからちょっとずつ分解していくんで、はいはい、まあほんで炭素率は75ぐらいあるんですね。すげえ、うん、だから普通に考えたら、これで土の中入れると窒素飢餓は起きます、はい、起きるんですけど分解スピードが恐ろしく遅いのであんまり起きたのを見たことがないです、うん、はい、で、まあ、前回のねうちのもみ殻のやつのコメントにも自分でもみ殻を入れて窒素飢餓になったという人はコメントなかったです。うん、はい、聞いたとかそういう人もいるとか、あ、うん、そういう感じでしたね。はい、うん、なので、まあ、ほんで一番初めにも言ったけど実際窒素飢餓という状態になったことのある人はあんまりいないと思うので、うん、はい、まあ、試しにやってみますね、はい、これも同じだけぬかと同じだけ大量に入れます、はい、大体この鉢で5センチ分ぐらい入れます、うん、ね、でこれで混ぜます。まあね、うちがもみ殻をね畑に入れるのは、うん、水はけが良くなるからなんですよね、はい、この土の中でもみ殻の形がこうお船のような形がしているので空気の層ができるんですね、うん、あと水もその中へ溜まって保水性ができたりもするんでそういう意味で入れてるんですけど、まあ分解したらまあ窒素飢餓が起きるかもしれません、はい、これも大量に入れてるんで見てください、ね、すごいね、すごい量ですね。はい、2つ目。はい、次、よく窒素飢餓と間違うもみ殻マルチをしたがための、うん、加湿状態、うん、それもやってみます。あ、上から置くだけ、うん、そうそう、置くだけ。 もみ殻マルチ、まあまあまあこんなにもせんでもいいかな、まあまあまあこれで5センチぐらいのもみ殻マルチの状態ですね、はい、これが3つ目、はい、よいしょ。で、比較対象として堆肥をたっぷり入れます、うん、はい、混ざったかどうかわかんないね。いや混ざってるよ。鉢もちっちゃいからねこれ、うんうん。はい、これが堆肥です。はい、で最後何もない状態、うん。これだと土が少ないんでもうちょっと足しておきます。はい。よいしょ。それで同じぐらいの土の量になりました。はい、
なみに、この野菜の土、有機野菜の土です、うん、バットグアノが入ってるということで、うん、コウモリのうんこね、うん、まあ肥料分はちゃんと入ってるはずですね、うん、主な成分は赤玉土、カヌマ土、堆肥、ヤシガラピート、ピートモス、バーミキュライト、パーライト、スミ、天然ニーム核ですね、はい、有機酸肥料配合、いいね、有機栽培に適した培養土です、はい、ね、うん、ということで、はい、こういう条件で植え付けていきたいと思います。はい、よいしょ。どうやってあ、それをほぐしてね、ほぐして、はい、はい、米ぬかのところに行きます。はい、よいしょよいしょ。これが米ぬか、はい、たっぷりの、パセリです、はい、2番目で、もみ殻だらけのだらけのそこへ植えます。はい、お、危ない、隣が、よいしょ、どうだ、もうちょっと奥、あ、取れたもうこの土いいや。次、はい、これマルチ後でした方が良かったな。そうね、ちょっと一回戻します、戻します。おお、土が、まあちょっとぐらいもみ殻混ざってもいいでしょう。これはね、なんか普通の土のとこ植えてたからほぐしやすかったです。お、すごい、なんかいい感じやね、うん、よしよし、で上からやね、うん、はい、たっぷりもみ殻マルチしました。私の予想ではこれは過湿で黄色くなると思います、はい、次、堆肥だけのやつ、うん、堆肥だけやから育つでしょう。よいしょ、ちょっとパキパキ折れてます、はい、で最後はただの野菜の土、そのままね、うん、これも育つでしょう、栄養たっぷりでしょうから、うん、じゃあママ、マジックを持ってきてください、はい、持ってきます。今日は1月の8日 8 1月8日ぬーか、まるぬ、はい、まるぬ、はい、おお、はいはいはい、1月8日、はい、もみがら丸も1月8日もみがら、マルチ丸もまで、これが、牛糞堆肥ね、うん、丸牛、うん、で最後野菜の土、はい、丸なし、はい、はい、と、うん、ということでこれでとりあえず1ヶ月後2ヶ月後とちょっと追っかけてみたいと思います、はい、まあ本当はね1ヶ月後2ヶ月後経ってから動画を上げればいいんですけど、うん、まあ今日始めたという一応証拠の動画を上げときたいので、はい、今日これでとりあえず上げときます。でまあ、予想としてはここはちょっと枯れるかな、うん、これは大丈夫かな、うん、これは枯れるかな、でここ2つは全然大丈夫かな、うん、っていうのが私の予想です。なるほど、予想が外れた時は素直にごめんなさいします。はい、はどうでしょうね、うん、まあ後で、後でというかとりあえず水まきするか、はい、うん、水まきしてさようならしましょう、はい、じゃあ水まきしに行きます。はい、植え付けしたばっかりなんでたっぷり水あげます。はい、とりあえず水が溜まるぐらい一回ね、やっぱもみがらんとか水が溜まらないね、ねえ、スーッと入ってくるね
もう一回行きます。はい。米ぬかのところはなんか泡が出てきました。ここ水がたまらないのよ。ほう。それもね。うん、ここも水たまらないのよ。ふわーっと入ってるね。うん。上膨れ浮いてるから溜まってるかどうかもわからない。うん。もうないもん。うん。こっちはまだ水は溜まってる。残ってるもんね。うん、ああ、どんな感じになるのかな。ほらもう水がない。もうないよ。やっぱり水はけ良くなるんやね。やっぱ違うね。ほらもみ殻のとこはね。うん。ここ水いっぱいバッチャバチャだもん。米ぬかはもうぬかがほら漬物になるんじゃない。お前や。はい。そんな感じで。こんな感じですな。はい。水全然抜けへんな、これね、ほんとに、すごいね、えらいもんやな、うん、やっぱもみ殻えらいもんやな、うん、そういう実験じゃないんだけど、そういう実験じゃないけど水がほら、もうあれへんもんね、うん、さあ、どうなるでしょうかね。はい、ということで、米ぬか、もみ殻、窒素飢餓は起きるのか、はい、実験の始まりです。はい、それでは皆さん、さようなら。